すっごいいい匂い。いい匂い。いい匂い。え、これ何？いい匂い。スッポンタケ。いい匂い。パスタにしてるの？いや、スッポンタケはスープにする。今なんか炒めてるのは？これはキノコ。ニオシメジ？これは山鳥タケと、匂いはチチタケと、あと栗きょうこ取ってくれたけ、栗たけもう一本取ったんだけどな。そこの、これ何？それね、油の中の雑草、雑草。最初バンド25ぐらいまでやってて、なんだかんだ30ぐらいまではやってて、よくバイトしながらやってて、あ、やってた、うん、普通に何でもないのが運送屋とかもやってたし、なんかきっかけがあったの、そういう自然に。だってね、やっぱりキノコかな。キノコはじゃあバンドやってる時から好きだった。いくつかきっかけがあるんだけどね、うん、そのバンドやってて、あの福島の山荘みたいなところで練習してて、それでそのお風呂だけ借りに行くのね、旅館に。そこのおばちゃんがこの今日撮ったキノコっていうの見せてくれて、へえってそれ見て覚えて、うん、で裏山登ったらもうこのぐらいの黒い袋に3袋ぐらい取れたの。おお、クレソンや。うまそうでしょ。わあ、すっげえ量。うわあ、でかいそれは。すっげえ、なにそれ。なにそれ。すごいじゃないですか。ニオシメジ。え？いろんなところで野草とかキノコとかの衝撃的体験がいくつもいくつもあって、どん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 。大きい。ものすごい強い見えない力みたいなもので引っ張られたの、ね、うん、ああそうとしか言えない、うん、だからもうそれ行くしかないなっていう感じだったんだけど、だ美術大学に行ってさ音楽やるっていうのはさ普通よくある話でだけど、キノコをそこから科学的にやるっていうことに対してさ、ちょっと精神分裂病なんじゃないのみたいなぐらいに自分でも不安になるぐらいとてつもなくこう引き込まれたわけ。そうすると毒じゃないような顔になっちゃうんだよね。シイタケみたいな。でもよく見れば残ってるから騙されないようにしてる。どっか博物館でそういう勉強会があるとか講習があるとかさ、どっかで研究会があるとかってもう全部行けるところって、5年間はもうキノコのことしか考えてないっていうような。やばいっす、なんか怖くてね。これ食べた人の話だと、あのお腹いっぱい水、バケツいっぱい水飲まされて、ガムテープに口貼られて、逆さずりに一晩ほったかられたぐらいに苦しかったって言ってた。都立公園の仕事があるけどやんないかとか言われて、でバンドの友達とかみんな呼ぶといくらでもやってくれたから、それで本当に都立公園の自然の身近な自然の仕事ってのはとてもいいなと思って。おー、花井口。お、ほらほら。中をパトロールして自然の話を解説とかできるんだったら、それをレンジャーっていう名前で営業すればいいじゃんっていう、普通に気がついたっけ、ね、そういう新しい仕事を作るっていうことはさ、そう簡単に、特に行政相手だとそう簡単じゃないから、10年ぐらいかかったんだけど、10年経った時にだから東京都の方からレンジャーをやるっていう話、奥多摩と小笠原にレンジャーを入れるっていうことになって、それは40近くになってくる。それまでは民間でやってたんだけど、丘陵地の公園で狭山丘陵とか、狭山丘陵はもう自分の原風景だから、そっちで指定管理って言ってもう民家に丸ごと投げることになって、でやらないかって言われて、まあ、ちょうど NPO でずっとやってたからさ、活動環境教育みたいなことはずっとやってたから、夜やるって言ってトレンジャーをやめたっけ。やっぱ自分の原風景だし、もともとその自然のことをやりだしたのも、その子供の頃に遊んでた風景がなくなったから、開発とかで
こら辺ほら、ちょうど東京のベッドタウンって言うんですか、自分が遊んでたところの風景がダーってなくなって、やっぱりでも自然を失った、無力の時に自分の本当に大切な風景を失ったっていうのはもう一生かかってやっぱり取り戻すことになったんだろうね。絵描いても音楽やってももう結局それになるんだけど、でもいくら絵描いたとしても帰ってこないのかなっていう。自分がただ見てなかっただけだっていうものもあるし、あと実際その NPO とかそのトレッドレンジャーの仕事で自然保護をやって、その自然を取り戻す、あるいはもうそれじゃ破壊されないとか、そういう仕事をやれば具体的に帰ってくる。本当に現実を取り戻すのと、そのやっぱり現実を大好きだし、自然を好きだから、何かその自分のこうやれることをこうやっていきたいと思った時に、もう自然に料理になってます。やばいね、ごま油やばいか。これ、いつまで決めたかったの？やばい。野生食材っていうのはさ、この箱辺でもそうさ、結局自分が主張したりね、あと調味料が主張したりとか、あとその技術、例えばさ、これを食べた時にさ、やっぱ箱辺のこの味ってすごいなって、それをやっぱこう組み合わせてのがやっぱりこの料理の勝利っていうか成功だなって言うんだったらいいけど、お、イタリアンねって言われたらさ、もう敗北でしょ。なんか中華にしたんだみたいな言われたらさ、もうがっくりだよね。カマ肉だって、カマ肉の新玉だって。新玉って何？新玉っていう部分なんでしょ。そうだから、この一番プラチキンの一番芯の部分。インナーマッスルね。何？インナーマッスル。技術的に言えば、なんかその。例えばオリーブオイルとレモンとかってそうにしないのね、わざとそこはぼやかしてぼやかしてぼやかして、で箱辺が出るように出るようにってするだけなんだよね。その風景と人間の間のラブストーリーみたいなもの、それが映画のように見えるっていう料理がやっぱりやりたい。なんでこの箱辺にこんなにピリッとした土の味がするんだって言った時に、やっぱ今日一緒に歩いたあそこでさ、台風の後にあんなに美しく咲いてた箱辺の姿、そこの下にどんな土があったのかとかさ、そういうものがこう映画のようにバーって見えて、あ、4人で歩いたなとかさ、見える料理っていう。
役所の方に行ってたわけさ、うん、あのどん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 不法投棄されるから何とかしてくれって、でもちっとも動いてくれなかったわけね。でもこの男はさ、うん、動いたわけよ、うん、一気に、うん、でも一応やっぱそっち絡みの人なわけじゃない。そっち絡みの人なのに、うん、なんかこう温度取って、うん、すげえ人数集めて来たわけよ。それがやっぱり俺の中ですごく衝撃的だった。小手さんのことに関して言えば、困ってる人間と管理してる人間が別だと、ことがなかなか進まない。でも困ってる人間、俺も困って嫌だったし、どうにかしたいし、そういう人間が管理側に入るって、もう前も忍び込んだんだよ俺は。だって危ないから出た人間なんてレンジャーに一人もいなかった。東大の大学院で生物の植物の生態学やりましたとかさ、そういう人ばっかだから。本当にその情感を持って、うん、そのこの風景を愛して憂いているような人間が、うん、管理側に、うん、なんていうかな、潜入したかっけ、うんうん、やっぱりそれがこれはちょっと動画で流せらずに。それはでも流せらんねんな。違う表現でもいいんだけど、やっぱりその使う人間とね、管理する人間が別だと面白いことに絶対なんないね。でも俺はまあ管理の仕事をしてお金もらってるんだけど、絶対この自然を使いたいと思ってるから、生かしたいと思ってるから、それを子供たちに見せたいし、子供たちにこのキノコを取って食べさせたりしたいし、まあ芝生で寝転がっても赤や黄色の葉っぱ集めても何でもいいんだけど、そういうことをさせたいわけ。一緒に遊びたい、子供でも大人でもいいんですよ。で、この品を使いたい人間が管理してるっていうことが大事だ。走ってみるぐらいの。なんで走るの？いやだから例えばさ、今日だったらね、大体これ環境に変化つけながら行くけど、一つ山に入ってキノコがある確率が多分6分の1か7分の1。そうすると7箇所絶対入りたいわけ。だからもうこの環境を見極めると15分ぐらいしかかかんないんですよ。それでもうダメだったらもっと乾燥してたらもっと谷川入って、少しずつ少しずつ